いかがだったでしょうか。面白いなと思った方、チャンネル登録やグッドボタン、ぜひよろしくお願いいたします。その他、Twitter や Instagram もやってますので、概要欄からフォローしていただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。それではまた。